去年の11月にボルト打って、正月の頃かな、まだ全部のムーブが解決されてなかったんですよ。それから1年経ってついに今日花火打ち上げました、今日はって感じで。やってくれるかもしれない。
しないから残しとこうかなと思って、夕食。なるほど。うん。すごい。興奮ですよ、今は。暑いぐらいだな、なんか。まあ、嬉しいが、まず第一声ですかね。で、その次にほっとしたという感じで、まあ、異常日だんって感じで。なんか、もう何よりの2021年が終われたような気がしました。正直なところ。はい、前回の時に、いけるかもしれないなっていうのは思ってて、そう、で、真冬になっちゃうと寒いんだよね。だからやっぱり今日もしくはこの次、まあクリスマス前までに落としたいなと思ってたんで、一番最高のシナリオで今日迎えた感じですね。名前は実はね、5月に考えてたんですよ。まあ教会でこう頑張ってくれてるマサがカエンってルート作ってて、これはなんかこう一発ドカーンって感じじゃないですか。だから花火にしようかなと思ってて、花火打ち上げました今日はって感じで。ありがとうございます。今朝何食べたんですか？今朝ね、朝ね、いつもあんま食べないんですよ。でセブンでバナナ食べたのとチョコクロワッサン食べたかな。それが今朝の朝食。なんか最近のルーティーンね、チョコクロワッサンはね。うまいですね。そうですね。いや、僕正直若い子からいつも学んでばかりなんですよ。でなかなかこう、そうだね、まあいつも本当学んでるばかりなんだけど、もしまあ自分がなんか今日も一緒に登った北武にロープワークとかテクニックみたいな、そういうのは教えられたんですよね。なんかこうちょっとこうきっとあるんだろうなと思うんですよ、昔の良さみたいので。なんだろうな、やっぱビーパッショネイトかな、なんかこう情熱を持って取り組んでいけばっていうところで、なんか好きになってほしいし、いつもこうみんなメラメラしてクライミングにこう、まあなんだろうな、向かってってほしいかななんて思いますね。あとエンジョイかな、あとエンジョイ。みんなね、それぞれ自分のプロジェクトみたいな感じで、はいはい、一人一人一本一本選んで、はいはい、でその後はもうかなり自分のルートに打ち込んで、うん、でできたら、うん、どうだ俺のルートやるかっていうか、やってよって感じ。お願いだからやってよって感じ。先週テルにね、早く登ってくださいよって言われたからね。そう、一応テルに残しておいた、ヌンチャク。ほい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 、こうヌンチャク残しておくとみんな引っかかる。あ、そう。